こんにちは。トリミングどころハロのメラです。子犬さんの時期、特に3ヶ月から5ヶ月ぐらいですね。ほとんどの子犬さんが好奇心旺盛で、何に対しても近づいていったりとか興味を持ったりします。その頃に苦手なことや怖いことが起きると、ずっと苦手になってしまうことが多くあります。子犬の時期は柔軟性が高いので、少し怖くなったとしても後で修正することはできます。トリミングが怖い日になる前に楽しみな日に変えてあげましょう。